皆さんこんにちは。あっちゃん先生と旅する金子みすずの世界第42回。今日はですね、一つの詩をずっと取り上げていこうと思っています。私と小鳥と鈴と。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる小鳥は私のように地べたを速くは走れない。私が体をゆすってもきれいな音は出ないけど、あの鳴る鈴は私のようにたくさんな歌は知らないよ。鈴と小鳥とそれから私、みんな違ってみんないい。実はこの番組が始まるときに金子みすずさんの詩に曲をつけたそんな CD をいろいろ探してたんですね。そうしたらね、本当にいろんな方がいろんな曲をつけて歌ってらっしゃるんです。今日は私と小鳥と鈴と歌曲集ということですね。まず一番最初に聴いていただきたいのは、多分みすずさんの詩に一番最初に曲をつけた方ではないかと思うんですけれども、吉岡茂美さん作曲、歌も吉岡茂美さんでお送りいたします。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる小鳥は私のように地べたを速くは走れない。私が体をゆすってもきれいな音は出ないけど、あの鳴る鈴は私のようにたくさんな歌は知らないよ。鈴と小鳥とそれから私、みんな違ってみんないい。鈴と小鳥とそれから私、みんな違ってみんないい。次に紹介する歌は、私が一番最初に聴いた曲です。歌、松倉俊子。曲、中田喜直。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる小鳥は私のように地べたを速くは走れない。
きれいな音は出ないけど、あの鳴る鈴は私のようにたくさんな歌は知らないよ。鈴と小鳥とそれから私、みんな違ってみんないい。次にお聞きいただきたいのは、私の金子みすず氏と弟正助氏の日記と回想によるという、CD からなんですけれども、曲小森昭弘、歌高橋理恵子。私と小鳥と鈴と、私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる小鳥は私のように地べたを速くは走れない。私が体をゆすってもきれいな音は出ないけど、あの鳴る鈴は私のようにたくさん歌は知らないよ。鈴と小鳥とそれから私、みんな違ってみんない正助さんとは上山正助さん、またの名を神山雅助さん。ご存知だと思いますけれども、金子みすずさんの実の弟さんなんですね。雅助さんは東京に出て劇団若草を立ち上げてるんです。そしてその劇団若草で30年以上子どもさんたちの指導をしていた田辺国武さんという方がザ・東京みかんという劇団を立ち上げてるんですね。東京みかんということはどういうことかというと、実は愛媛県に海田節子率いるみかん一座というのがあるんですけれども、田辺先生は実は愛媛の出身で、みかん一座の演出をいろいろ助けてくれたりしているんですね。そして金子みすずさんと縁がありますので、みすずさんに関する演劇舞台を何度も上演しています。続いて聴いていただくのはザ・東京みかんのメンバーが歌う西村直樹さん作曲の歌です。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる
実は作曲した西村直樹さんの曲「大量」という曲をこのオープニングで使わせていただいてるんですね。なんか馴染みやすい歌でとっても素敵です。次の曲は皆さんどこかで聞いたことあるかもしれません。日本語で遊ぼうっていう番組がありますよね。そこでコニちゃんこと小錦関が歌ったので有名です。作曲はバナナアイス。それでは聴いていただきましょう。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる小鳥は私のように地べたを速くは走れない。みんな違ってみんないい、みんな違ってみんないい。私が体をゆすってもきれいな音は出ないけど、あの鳴る鈴は私のようにたくさんな歌は知らないよ。鈴と小鳥とそれから私、みんな違ってみんないい。コニちゃんいい味出してますよね。さて、私が子供の頃は童謡といえばダークダックスであったりボニー・ジャックスさんが歌っている、そんな LP レコードを何度か聞いた覚えがあります。次の曲は田村宏作曲、歌ボニー・ジャックスです。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる小鳥は私のように地べたを早くは走れない。私が体をゆすってもきれいな音は出ないけど、あの鳴る鈴は私のように
たくさんな歌は知らないよ。鈴と小鳥とそれから私みんな違ってみんないい。鈴と小鳥とそれから私みんな違ってみんないい。なんか私の子供時代の童謡って雰囲気がほんとしてきますね。次の曲はクラシック調です。曲テノール山崎宏、ソプラノ沼田秀美。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる小鳥は私のように地べたを速くは走れない。私が体をゆすっても綺麗な音は出ないけど、あの鳴る鈴は私のようにたくさんな歌は知らないよ。鈴と小鳥とそれから私みんな違ってみんないい。次に聴いていただくのは曲森勇、歌ミスズフレンズ。私が両手を広げてもお空はちっとも
最近ではみすずさんの歌を合唱として授業でも取り上げようという試みがあるんですね。湯桁健介さん作曲、八千代少年少女合唱団が歌うこの曲を聴いてください。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが飛べることでは私のように地べたを速くは走れないすずと小鳥とそれから私みんな違ってみんなに違ってもすずと小鳥とそれから私みんな違ってみんなに私が体をゆすってもきれいな音は出ないけどあのなるすずは私のようにたくさんな歌は知らないよすずと小鳥とそれから私みんな違ってみんなに違ってみんなにすずと小鳥とそれから私みんな違ってみんなにラララララなんだかワクワクするような曲ですね。あっちゃん先生と旅する金子みすずの世界第42回いかがだったですか？それぞれの曲にそれぞれの味わいがあります。まさにみんな違ってみんないいですね。それでは最後の曲となりました。歌、曲、千尋さん。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが飛べる小鳥は私の